マスラオ側から返信が来ました。はい、こういうことです。こういうことです。皆さん覚えておいてください。これはもう豆山逃げれないよな。これで豆山逃げたらやばいよな。ねえ、もう双方が納得してれば特に問題ないと。これで豆山逃げるんじゃねえぞお前。お前マジ逃げるなよ。マジ逃げるなよお前。もう今日これね、マスラオの伊藤さんの返事だよな。こっからだよ、こっから。お前逃げたらマジダサいぞ。双方が納得してれば問題ねえんだよね。お前今一生懸命考えてるだろうけど、これをどう攻略するかと。これをどう攻略するか考えてるだろうけど、もうね、ね、工業も OK 出してんだよ。工業 OK 出してんだよ。わかるかね。ちなみに、ひいきや不正を見逃すことは絶対ないので安心してくださいって。ここからは、ゾウザの思ったことです。身長はわからないので、おそらくで入力しております。普通に考えて、78キロでもデブじゃねえかよ。フィジークやボディビルをかじっているなら話は違いますが、ぶっちゃけ、これすらもハンデじゃん。筋肉なく、のんべんだらりしているんだから、むしろ70キロにすればいいじゃん。70キロでも、適正体重よりも300グラムも多いよ。普通に考えて、半年もあって、普通にトレーニングしていたら、標準体重になるから。70キロになるから。標準って、偏差値で言えば、50ですよ。一般人の平均的な数値ですよ。もちろん、体を使う仕事で、筋肉が多いとかならわかります。職業、配信者でしょ。むしろ、78キロだとしても、半年間、遊びとぼけたとしか思えません。逆に、大関、何を言っているんだ。見くびるなと、みんなの前で、70キロを披露してもらいたいものです。そうなったら、大関さんも、激震は知り、確実に動揺するでしょう。そうなったら、精神的に、試合を有利に運べますよ。酒と肥満で、無呼吸になっているんだから、一石二鳥ですよ。どうせ、大関さんが言ったことを受け入れるのが嫌なだけでしょ。どんだけだよ。幼稚園生みたいなプライドはいらないから、かっこいいところを見せてください。個人的には、筋肉量を考えても、70キロですね。半年みっちり鍛えたとしても、ウェイトではなく、格闘の筋肉なので、プラスしても、1キロですね。これが、10代や20前半なら、2キロもありえますが、おじさんなので、みっちりやっても1キロくらいです。マジで、78キロがどれくらいかと思って調べてみたら、ゆるゆるじゃねえかよ。こんなゆるゆるにダダこねてる場合じゃねえから。というのが、私の本音でした。今からの努力云々ではなく、基準となる体重ですら太っているという事実に衝撃ですよ。それでは、また、お会いしましょう。